もどうも、世界一少ない100億人のカラコンの皆さん、おはようございます。ハローリシです。2月18日でございます。はい、カレー屋に来ております。はい、はい、カレー屋さんね、はい、外はね、ちょっと雪が降ってますね。うん、パラパラ降ってるね。パラパラ降ってます。はい、今日も多分稼働休みかな。うん、だな。うん、マッツーさんはね、あのもう今年入って1回も休んでないと。すごいよね、うん、去年も355日ぐらい確か稼働してるって言ってましたね、うん、はい、稼働の鬼ですね。稼働の鬼だよ。稼働しすぎだ。すごいですね。うん、
Thank you.
必ず。
Thank you.
はい、今日ですね、信頼のカイジ沼フォーを打ちました。いいですね。はい、カイジの感想を言うと、うん、まあ、結構疲れたいですね。ああそう、あ疲れる、はい、あ疲れてます。あじゃあいいね、うん、まず通常時 の、 あのステージ性能が結構いいですね。うん、はい、それは嬉しいね。うん、はい、いいね。で大当たり中も、右打ち中にひねりがまあ、ほぼ下アタッカーなんですけど、うん、下アタッカー、まあ、だんだん慣れてくれば3割ぐらい決まるかなと、うん、結構決まるね。そうですね、うん、はい、で上はまあ V 入賞の1回しか使わないんですけど、うん、上は多分9割ぐらい決まりますね、うん、ゆるゆるなんですね、うん、はい、でほぼ下アタッカーなんですけど、ルートが2つあって下に、はいはい、で左に行った瞬間もこぼれることは絶対ないので、はいはい、だからもう左ルートに行った瞬間に入ると想定してもうひねり始めちゃって大丈夫です。なるほどね。はい、そうすれば時間が、節約できます、ね、あ
早く終わらせられるんだですね。で下こぼれたところでなんかエヴァみたいな感じでポケットがあるんですよ、うんうん、まあ、ほぼ守ってくれるポケットが、はいはい、たまに守ってくれないですけどほぼ守ってくれるのでもうね途中から、10、11、12、13、14ってずっと打ちっぱなしに変えました。10弱くして、はい、11、12、13、14強くって感じで連鎖途中の友達も、うん、ね今日あんま適応できてなかったんですけど、うん、3個4個打ち、まあ、理想は2個打ちなんですけど、うん、消化スピードがめちゃくちゃ速いんで、うん、もうへそ消化しちゃう可能性があるんで、はいはい、そのタイプか。へそがゼロポッショッコリだったら、まあ、2個打ちとかでいいと思うんですけど、うん、へそが1個でも溜まってたら、まあ、4個打ちぐらい、うん、タイミング合わせて、はいはい、あどちら閉じて4個だったって記録してます確か、はいはいはい、スーパー行ったら止めるとか、まあ、2個打ちに変えるからしていくんですけど、うんはい、まあ、4個打ちぐらいを繰り返していくっていうのがいいかなと思いますね。うーん、へそ打ちすると何回言うんだろう。そう、へそ落ち怖いんでね、うん、はい、あれだよ、当然だよ、当然だけどさ、はい、へそと電柱の方、うん、振り分け違うもんね。違います、安全も全然違います。そうだよね、はい、うん、電柱だったら ST100% なんでね、うん、全然違うんでね、うん、まあ、なるべくへそを消化させないように打つべしですね、うんうん、期待値も2倍ぐらい変わっちゃうんだよね、そんなのと。そうですね、価値がそのくらい近いかもしれないですね。ね、はい、うん、まあ、なので結構信頼の中では使える機種にこれからなってくるなと、うん、は思います。うん、はい、ですよね。まあ左3割も決まればボーダーも若干下がるだろう、うん、1下がるか下がらないかぐらいだと思うんだけど、うん、はい、ボーダーはね大事に使ってくれればいいです。そうですね、はい、嫌がないとな結局ね、うん、会場使えると思って、はい、うん、狙っていきたいと思います。はい、じゃあまた、はい、バイバイ。